はい、皆さんこんにちは。神工房のキングダムです。と本日紹介したいのはこちら、ワルキューレのラストライブのデジタルガチャについてご紹介しようかなと思います。はい、まあ、商品が121プラスシークレットがあるんですけど、まあ、これを引くために今回っていうか、まあ前回もそうなんですけど、アプリの方が必要となります。はい、でまあ1日100回までと決まってるみたいです。でまあアプリを入れたい方はですね、マクロスの公式の方からまあデジタルガチャの詳細の方に行って、まあアップルストアであったり Google Play の方に行っていただくか、まあ自分アップルなんですけど、まあ直接ワルキューレラストミッションデジタルとか入れていただくと、こんな感じの、まあ、アイコンの、まあ、アプリが出てくると思うので、まあ、それをダウンロードしていただくと。はい。で、まあ、ダウンロードした後に、まあ、まだ開始じゃないんですけど、まあ、こんな感じの画面が出てきますと。はい。まあ、今回、大阪前なんで、まあ、大阪のカウントダウンが出てますと。これでもう、まあ、これだけ入れておけば、あと、ライブまで何日と何時間で、なのかみたいなのも分かると。はい、なんでまあまあこれでまあ今やってないんですけど、こっからまあ先にクレジットの登録ですね、まあお支払い方法がまあ基本的にクレジットカードなので、まあここからクレジットの方を登録していただいて、まああとは会場に行って、まあ整理券が必要となるので、整理券、まあ、押せないですけど、アルゼンインテックアリーナの、とか、まあ、幕張の整理券と、まあ、整理券を取っていただいて、あとガチャを引くといった感じの流れとなると。で、まあ、ガチャが引けたら、まあ、整理券の順番が来れば、まあ、会場で受け取りができるといった流れとなります。はい。まあ、ワルキューレファン、だったらこの、まあ、アプリだけを入れておくっていうのもいいかもしれませんね。もう歌マクロスが終了してしまったので、マクロス系のアプリといえば今これだけとなってるので、まあ、これを入れていくのもいいかもしれません。はい、という感じで今回はワルキューレ、まあ、ラストライブのデジタルガチャのちょっとした説明でした。はい、皆さん、まあデジタルガチャですね、有明の方はデイ1は3時間ほど、デイ2は1時間ほどでなくなったので、まあ、事前準備をしておいた方がいいかもしれません。大阪の方はどうなるかわからないので、もっと早い30分とかなくなる可能性も、まあ、なきにしもあらずということで、まあ、事前にクレジットの、アプリをインストールして、まあ、クレジットの登録はしておきましょうといったことです。はい。よければチャンネル登録、高評価をお願いします。ではまた次のマクロ商品でお会いいたしましょう。